これより助祭部会の儀に入ります。まず助祭候補者の選出があります。呼び出しは中心会新学生養成担当者パトリック神父が行います。そして証言の司祭は中心会アジア管区日本地区長ダニエル神父が行います。受祭に受会される方は前に出てください。ウィルフレイドス・ガーラ、司教様、母なる教会はこの兄弟を助祭に除会してくださるよう願っています。この兄弟は助祭にふさわしい人ですか？これまでこの兄弟を育み生活を共にしてきた共同体の皆様と助祭を奉仕の中に関わっている方々にご意見を伺った上で、この兄弟が助祭にふさわしいものであることを証言いたします。それでは主なる神と私たちの救い主イエス・キリストの助けによって、この兄弟を助祭団に加えることにいたします。神に感謝。主催候補者の選出が行われます。呼び出しは広島教区主催新学生養成担当主催後藤神父、証言は同じく広島教区新学生養成担当主催の小木神父が行います。主催に除会される方は前に進み出てください。マキシミリアのマリア・コルベ、井ノ口大輝、司教様、母なる教会はこの兄弟を司祭に除会してくださるように願っています。この兄弟は司祭にふさわしい人ですか？これまでこの兄弟を育み生活を共にしてきた共同体の皆さんと司祭養成に関わってきた方々に意見を伺った上で、この兄弟が司祭にふさわしいものであることを証言いたします。それでは主なる神と私たちの救い主イエス・キリストの助けによって、この兄弟を司祭団に加えることにいたします。神に感謝。神に感謝。皆さんのご親族あるいは友人であるこの2人の方は、まもなく1人は助祭団、1人は主祭団に加えられます。そこでこの兄弟がどのような
奉仕の務めを行うために除会されるのか共に考えてみましょう。この方々は最高の師であり祭司であり牧者であるキリストに仕え、キリストの奉仕職によってその体である教会は神の民聖霊の神殿としてこの世で絶えず築かれていきます。この方々は福音を述べ伝え、神の民を聖化し、至牧し、特に主の奉献による神への礼拝を知識するために司祭と助祭に聖別されます。このすべての務めを神の助けによって果たし、使えられるためではなく使えるために来られたキリストの誠の弟子であることを示してほしいと思います。ところで、助祭に除会されるウィフリトス・ガッタさん、あなたがどのように行動したらよいかを主は身をもって示してくださいました。助祭は弟子たちの中で使えるものとなられたイエス・キリストの役務者ですから、心から神の御旨を行い、主に仕えるように人々にも愛と喜びを持って仕えてください。誰でも二人の主人に仕えることはできません。ですから、あらゆる汚れと貪欲は偶像に仕えることであると考えてください。あなたは自ら進んで助祭に除会されることを希望しているのですから、かつて人たちによって愛の技の奉仕者として選ばれた人々のように、人望厚く精霊と知恵に満たされたものでなければなりません。あなたは独身のまま奉仕職を果たそうとしています。独身生活は牧者としての愛の印と励ましであり、また世にあって豊かな実りをもたらす特別な源なのです。主キリストへのひたむきな愛に駆り立てられ、すべてを捧げてこの生き方を貫く人々は他のことにとらわれず、よりたやすくキリストに結ばれるでしょう。こうしてより自由に神と人々に仕えることに専念し、人々を神によって新たに生まれるものとする技によりよく奉仕することができるのです。信仰に根ざし、これを土台にしてキリストの役務者、神の義を人々にもたらすものにふさわしく、日の打ちどころのないものとして自らを示してください。また、福音の告げる希望から目をそらさないでください。あなたは福音を聞くだけではなく、福音に奉仕しなければならないのです。清い心で信仰の日を保ち、口で述べ伝える神の言葉を行いで示してください。こうして聖霊によって生かされるキリストの民は、神の御旨にかなう清い捧げ物となり、あなたも終わりの日に主を迎えて、忠実な良いしもべだ、よくやった、主人と一緒に喜んでくれという主の言葉を聞くことができるでしょう。さて、司祭に除会される井ノ口大樹さん、あなたは師であるキリストにおいて司祭として教えを教え導くという聖なる務めに携わるものとなります。自分自身が喜びを持って受け入れた神の言葉を全ての人に分け与えてください。そして神の言葉を黙想し、読んだことを信じ、信じたことを教えたことを実行するよう心がけてください。そして
なたの教えが神のための糧となり、日々の行いがキリストを信じる人々の喜びとなって、言葉と模範を通して神の家である教会を築いてください。またあなたはキリストにおいて人々を聖なるものとする務めを果たすものとなります。この奉仕職によって信者の霊的奉献はキリストの奉献に基づいて完成されます。キリストの奉献はあなたの手を通して信者と共に祭壇の上で一石として祭事のうちに捧げられるのです。ですから自分が行うことをわきまえ、それを生活の中で生かし、主の死と復活の神秘を祝うものとして、自分自身あらゆる悪に対しては死んだものとなり、新しい命のうちに歩むよう努力してください。あなたは洗礼によって人々を神の民に加え、許しの史跡によってキリストと教会の名のもとに罪を許し、聖なる油によって業者を助け、聖なる祭儀を主式します。また神の民と全世界のために感謝と願いを込めて日々定められた賛美の祈りを捧げます。こうした奉仕の務めを果たすとき、あなたは自分が神に仕えるものとして人々の中から召され、人々のために建てられたということを思い起こしてください。そして自分の言葉ではなくキリストのことを考えて、永遠の祭司キリストの務めを誠の愛のうちに喜びを持って果たしてください。最後に頭であり牧者であるキリストの務めをそれぞれの立場で果たし、司教と心を合わせ司教に従って信者たちが一つの家族となるよう努力してください。こうして信者たちをキリストによって聖霊のうちに父である神のもとへ導くことができるのです。そして使えられるためではなく、使えるために来られ、失われていたものを探し求めて救いに導くために来られた良い牧者キリストに習って生活してください。これより受会者の約束が行われます。最初に書斎に受会されるウィルさんの約束です。ウィル・ルス・ガンダさん、助祭団に加わる前に、これからあなたに与えられる助祭の務めを受け入れる決意を、ここに列席している方々の前で表明してください。あなたは私の安守と聖霊の賜物によって教会の奉仕職のために聖別されることを望みますか？はい、望みます。あなたは司教と司祭団を助け、キリストを信じる民を育てるために謙虚な愛を持って助祭の務めを果たすことを望みますか？はい、望みます。あなたは人が述べているように純粋な心で信仰の神秘を保ち、福音と教会の伝承に従って言葉と行いによってこの信仰を広めることを望みますか？はい、望みます。独身生活を受け入れる決心をしたあなたは神と人々に仕えて天の国を目指すために、主キリストに自分を捧げる印として、この決心をいつまでも守りますか？はい、神の助けによって守ります。あなたは自分の生き方にふさわしい祈りの心を大切に育み、この心に従い、自分が置かれた場で
神の民と共に教会と全世界のために教会の祈りを忠実に唱えますか。はい、唱えます。あなたは教会共同体の助けのもとに貧しい人、苦しむ人、助けを必要とするすべての人に主の名において神の慈しみを示しますか。はい、示します。あなたは教区司教とあなたの上長との絆の中で尊敬の心を持って彼らに従うことを約束しますか。はい、約束いたします。祭壇でキリストの御体と御血に奉仕するあなたは絶えずキリストの模範に従って生活することを望みますか。はい、神の助けによって望みます。あなたのうちに良い技を始めてくださった神ご自身がそれを完成してくださいますように。